さあ、真剣に探していくよ。ちょっと変わったもの見つけてって。変わったもの？おーっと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 。ルーくん、ナイスよ。いや、探した、ほんとに。おや、これは巻物かな？巻物？ダニエル、これなんて書いてあるかわかる？忍者の心得かな？忍者の心得？中身はそうだね。忍者になるための心構えが書かれているようだよ。忍者か。かっこいいね、忍者。興味があるなら拝借していこうか。いいのかな、勝手に持って行って。大丈夫さ。ここにあるってことは、誰かが必要なくなって置いていったってことだからね。そっか、じゃあちょっと借りてみようかな。いや、これ明らかに、あれでしょ。さっき探してたやつでしょ。よかった。全然進展ないからさ、マジで真剣に探してたこととかさ、当たり判定ないかとか。君のでしょ、あの巻物。本は見つかった？全然どこにもねえ。あったあった。ねえ、もしかしてあなたが探しているものってこれのこと？おう、それだそれだ。すっげえ、どこにあったんだ？物置部屋にあったよ。物置部屋？たくあいつ普通に捨てやがったな。探してるのは本じゃなかったっけ？本？俺そんなこと言ったか？いや、なんでここにいんのじゃ。まあ何にせよありがとな、助かったぜ。うん。そのあんまりシーリーンと喧嘩しないでね。おう、またあいつに隠されたらお前に頼むぜ。そんじゃな。ああ、ようやく行ったわね。助かったわ。さっきからずっとあの人ごそごそ本を漁ってやブツブツなんか言って気が散って本当に参っていたのよ。そんなに嫌だったら自分の部屋に本を持っていけばよかったのに。重たくて持っていけないわよ。20冊もあるのよ。20冊 ?10 冊とかさ、5冊ずつとかさ、ちょいちょい分けて運べばよくない？とにかくこれで集中できるわ。どうもありがとう。話があるのならいつでも声かけてちょうだい。あ、じゃ、聞いていいっすか？早速。いざ、ああ、さっきはありがとう。何かしら。うん、私たちルーの鏡を探してて、何か知らない？鏡。ああ、そういえば、確か。何か知ってるの？さっきどこかで見たわ。本当？どこ？ごめんなさい、思い出せないわ。興味がないことは私、すぐ忘れてしまうの。そんな、でも、ここまで出かかってるのよね。何かきっかけがあれば思い出せそうなんだけれど。きっかけ、何かあったかな？きっかけ？はい。ごめんなさい、鏡のこと、やっぱり思い出せないわ。何かきっかけがあれば思い出せそうなんだけど。きっかけか。そういえば、さっきアルバが書斎で光物を加えたクイーンを見かけたって言っていたけど、あなたは何か知ってる？それはそれ、私もクイーンを見たわ。クイーンが鏡を加えていたのよ。本当？間違いないわ。ああ、思い出せてすっきりした。なんだ、やっぱりクイーンが犯人だったんだね。そうと分かったら、あの Q の部屋を無理やり開けるしかないか。いざ、クイーンがその後どこへ行ったか覚えているかい？そうね、少なくともそのまま Q の部屋へは行ってないわよ。ソフィアと一緒にダイニングに入るのを見たから。ダイニング？なるほど。それならドアを壊す前に一度彼女にも話を聞いてみた方がいいかもしれないね。そうだね。じゃあソフィアちゃんのとこ行こう。あー、進んだ。よかったー。はい。ソフィアちゃん、知ってるんだろ？吐きなさい。
そういえばソフィア、リサから聞いたんだけど、さっきクイーンと一緒にキッチンに入らなかった？クイーン？あ、うん、一緒だったわ。やっぱりそうだったんだね。クイーンがどうかしたの？リサの話によると、その時に彼がルーの鏡をくわえていたそうなんだよ。え、そうだったの？ごめんなさい、私気がつかなくて。すぐキッチンを探してくるわ。いや、僕もさっきまでキッチンにいたのだけれど、それらしきものは見ていないんだ。そっか。クイーンと一緒にキッチンに行って、その後、クイーンは何をしていたか覚えてる？そうね。しばらくキッチンをうろうろしていたけど。あ、そうそう。その後 CA 員が来てね、クイーンに水をあげてたわ。水を飲んだってことは、加えていたものを一度離しているってことだね。クイーンがダイニングを出ていくときは確か何も持っていなかったと思う。待って、それじゃあやっぱり鏡はキッチンにあるってこと？なかったと思うけれど。ソフィア、キッチンにいたときに他に変わったことはなかった？変わったこと？あとは、シーリーンが何かを割っちゃったことくらいかな。何か？それってどんなもの？コースターみたいなもの？さあ、なんだろう。多分食器かな。それはいつのことだい？クイーンが水を飲んだ後、ダイニングを出たがっていたから、私、扉を開けてあげたんだけど、その時キッチンの方で何か割れるような音がしたの。シーリーンに聞いたら、何でもないから気にしないでって言われて、あんまり大きな音じゃなかったから私も気に留めなかったんだけど。そっか。なるほど。ルーの鏡と何か関係があるかもしれないね。話を聞かせてくれてありがとう、ソフィア。ごめんね、参考になったかな。また何かあったらいつでも言ってね。ありがとう、ソフィアちゃん。これでシーリンさん、証拠つかんだんじゃないですか？なんかやったでしょ、あなたっていう。どっちだったっけ？こっちか。はい、ここ。おい、もう証拠はつかんでる。ネタはつかんでんだぞ。シーリン、このコースターのことなんだけど、だから知らないって。でも、なんだい？私が知ってるって証拠があるのかい？証拠か。証拠を提示しましょう。CD がこの割れたコースターについて知っている証拠は何かあったかな？おー、急に。ソフィアの証言ですよ。CD がいるキッチンの方で何かが割れるような音を聞いた。はい。CD、さっきソフィアが言っていたよ。あなたのキッチンで何か割ったって。ああ、なんだい、もうバレていたんだね。あなたがキッチンで割ったのはこのコースター？ああ、そうさ。私がそれを割ったんだ。なんで知らないって嘘をついたの？実はそのコースター、フローラのお気に入りでさ。私としたことがうっかり手を滑らせて。なるほど、そういうことかい。ああ、洋館にある他のコースターは全部素材が違うし、さすがに割れたのに乗せたらバレると思ってその。使わせてもらったんだ、ルーの鏡を。おい。え？いやー、悪かった。ちょうどすぐそばにあんたの鏡が落ちててさ。いや、早く言いなさいよ、そういう大事なことはさ。いや、入れないんだから、ルー君は。ほら、あんたの鏡って大きさも材質もあのコースターにそっくりだろ？試しにコップを乗せてみたら、これがまた、おあつらえ向きとばかりにしっくりきてさ。ちょっと拝借してすぐに戻そうと思ってたんだけど、すっかり忘れていてね。ひどいね、ほんとに。そっか、確かに目が見えなければ、模様や色が違うものでも気がつかないもんね。なんだい、あんた、あの子の目のこと知ってたのかい？まあ、普通気がつくか。とにかく、鏡は今、フロラの部屋にあるってことだよね。ああ、そうだね。その悪いんだけど、コースターのことをあんたたちから先にフローラに言ってくれないかい？私からはちょっと言いづらくてさ、あの子結構あれ気に入ってたから。うん、わかったよ。本当かい？助かるよ。自分で言いなさいよ、そういう大事なことは。人づてに言うんじゃないよ。それじゃあフローラのところへ行こっか。悪いね。私も後でちゃんと謝りに行くよ。衝動が大事よ、衝動が何事も。知ってます？
許してくれるよ。そうだね、あの子はいい子だから。また新しいの買えばいいのさ。じゃあ私がフローラに鏡のことを聞いてみるね。よろしく、ベルで彼女を呼んでくれるかい？うん。いつものこの胸元のアップ気になっちゃうね。どなたかしら？フローラ、私だよ。あら、ノアね。こんにちは。何か私にご用？うん、あのね、ちょっと聞きたいことがあるんだけど、いいかな？ええ、もちろん。さっき CA 員がこの部屋にお酒を届けに来たよね。実はその時に使われたポスターの一つが、ルーの鏡だったみたいで。まあ、本当？うん。シーリーがあなたのポスターを割ってしまって、それを代わりに使ったみたい。そうだったのね。シーリーも素直に言ってくれればよかったのに。ルーもそこにいるわね。あなたにも迷惑をかけたわね。うん。僕は鏡が戻ればそれでいいよ。鏡にさ、なんか悪いこと書いてない？大丈夫？今鏡を持ってくるわね。少し待っていてくれるかしら。わかった、ありがとう。なんか嫌なこと書いてありそうなんで、悲劇の始まり的なことをさ。よかったね。これで旧の部屋のドアは壊さずに済みそうだ。ほんと、なんだか長い道のりだったよ。二人とも付き合わせてごめんね。私は楽しかったよ。ほんと？ならよかった。まあ確かにちょっと楽しかった。お待たせしてごめんなさい。おー、鏡はこれで合っているかしら？いや、こんな部屋匂うと思ってたんだよね、最初から。これだよ。ああ、よかった。ありがとう、フローラ。そう、よかった。私も気がつかなくてごめんなさいね。よかったね、ルー。ほら、もう、なんかもう曇ってるもん、表情。え？あ、ううん、なんでもないよ。その、結果が。ほら、やっぱりいいこと書いてないんじゃないね。ちょっと君大丈夫？死亡フラグ立ってない？おーい、皆さん。ちょうどいいところでお会いできました。おや、どうしたんだい？僕たちさっき、ソフィアさんに皆さんを呼んでくるように言われて、今夜、ノアさんの歓迎会をやろうって話になったんです。それで恒例のあれを。そうかい、なるほどね。あれとは？うん、鏡は見つかったか。うん、見つかったよ。本当ですか？それは良かったです。ロザリオから話を聞いたか、あんたたち以外は全員リビングに集まっている。僕たち先に行って待っていますね。ねえ、あれって何？主役の君には関係ないことかな。楽しそうね。私に構わず、早くみんなのところへ行ってあげて。そうするよ。邪魔をしたね、フローラ。二人ともリビングに行こうか。うん。またね、フローラ。じゃあ行こうる。うん。いやー、大丈夫か？あれだよね。ん？鏡ってさ、ルー君の鏡って自分の身に起こる不幸を表示するっていうやつだよね。ってことは、ルー君のあの、結果が良くなかったっていうのは、ルー君の身に何か起こるってことじゃない？ほら、フローラちゃんも心配してる。ほら、もうフラグ立ててるもん。だよ。なんか起こりますよ、皆さん。これから。ルー君、生きて。